バトルするな。さて、このチームで戦うならチーム決定だ。俺の力をより余ったお嬢様に次の様の出番だな。次にスーパーヒーローバトル、バトルアプリの発動ラウンド決定だ。バトルで使用する相手は出発すると戦争開始。バトルアプリ発動チャンス。使いたいバトルアプリをバトルアプリセット完了。よし、バトルアプリ効果発動。しまった、敵の戦闘力がこちらを上回って。敵が先行だ。仲間のアビリティ発動だ。敵のアビリティ発動だ。敵のチームの攻撃だ。仲間のアビリティ発動だ。ボタンを押せ。パーフェクトだ。君の勝ちだ。ガード成功。おりゃ。ヘアー。何してるの。ボタンを押せ。パーフェクトだ。君の勝ちだ。ガード成功。ヘアだ。仲間のアビリティ発動だ。ボタンを押せ。君の勝ちだ。やるじゃないか。ボタンを押せ。パーフェクトだ。君の勝ちだ。やるじゃないか。仲間のアビリティ発動だ。敵のアビリティ発動だ。敵のアビリティを発動。よし、力を解放します。アルティメットユニットチャンス。光っているリーダーをエリアに置くんだ。リーダーを置く。メンバーをエリアに置くんだ。よし、ボタンを押してユニットを発動だ。ユニット効果発動。アルティメットユニットチャンス。青いエリアで気力を回復。よし、作戦決定。ロックオンモード突入。カードを動かして敵を狙って仲間のアビリティ発動だ。どうしても遅い。敵のアビリティ発動だ。私にひれ伏せ。いいぞ、敵の戦闘力を上回った。君が先行だ。敵のアビリティ発動だ。仲間のアビリティ発動だ。君のチームの攻撃だ。仲間のアビリティ発動だ。ボタンを押せ。パーフェクトだ。君の勝ちだ。いい攻撃だ。少年だ。
リー発動だ。その程度か。ドローモード突入。ドローを発動。行くぞ。カードを画面の絵のように動かして。これが今回のスコアだ。想像以上だ。やはり君は本物の戦士だ。カードゲットだ。バトルアプリ。もうこのラウンドのこのバトルアプリ。出たバトル。バトルアプリを設置する。仲間との絆が絆レベルアップだ。絆レベルアップだ。アイテムゲットだ。バトルする仲間を選んで戦って。このチームでチーム決定だ。俺の力を余って俺様に付き合う様の出番だな。おいら一緒に戦う。次にスーパーヒーローロボのバトルアプリを発動するラウンド。バトルアプリの発動ラウンド。バトルで使用するアイテムを選ぼう。
発するぞ。戦闘開始。今までの敵をやばそうだ。勇気を持って挑んでくれ。あれはスーパードラゴンボールだ。なんて大きさなんだ。スーパード体力ボンド、ヒーローエナジーボンド、ボールボンド、バトルボンド。ラウンドワン。敵のアビリティ。これは王の力。アルティメットユニットチャンス。光っているリーダーをエリアに置くんだ。リーダーをエリアに置く。リーダーを使う。メンバーをエリアに置くんだ。まずボタンを押してユニットを発動だ。ユニット効果発動。赤いエリアで敵に攻撃、青いエリアで気力を回復だ。よし、作戦決定。しまった、敵の戦闘力がこちらを上回っている。敵が成功だ。仲間のアビリティ発動だ。パワーが溜まったぞ。スーパードラゴンボールレベル1だ。敵のチームで攻撃だ。敵のアビリティ発動だ。仲間のアビリティ発動だ。ボタンを押せ。見ろ、勝った。ガード成功。スーパードラゴンボールを守ったぞ、うん、スーパードラゴンボールバトル発生。ボタンを押せ。しまった、スーパードラゴンボールが奪われてしまった、うん、攻撃だ。スーパードラゴンボールバトル発生。聞かぬわ。ボタンを押せ。仲間のアビリティ発動。敵のアビリティ、これが王の力。これが王の力。バトルアプリ発動チャンス。使いたいバトルアプリを、バトルアプリセット完了。敵のアビリティ、これが王の力。アルティメットユニットチャンス。リーダーをエリアに置くんだ。次にメンバーをエリアに置くんだ。リーダーをエリアに置くんだ。次にメンバーをエリアに置くんだ。ボタンを押してユニットを発動だ。ユニット効果発動。ガードが下がるんだ。攻撃、青いエリアで気力を回復だ。よし、さてバトルアプリ効果発動。ロックオンモード突入。カードを動かして仲間のアビリティ発動。これに関しても遅いぜ。敵の戦闘力を上回った。君が先行だ。仲間のアビリティ発動だ。パワーが溜まったぞ。スーパードラゴンボールレベル3だ。君のチームの攻撃だ。仲間のアビリティ発動だ。ボタンを押せ。君の勝ちだ。やるじゃないか。さすが。スーパードラゴンボールバトル発生。ボタンを押せ。
ードを画面の絵のように動かす。今回のスコアだ。想像以上だ。やはり君は本物の戦士だ。
これは強い力を秘めているぞ。バトルアプリ、もうこのラウンドのバトルアプリがいっぺみてえだ。このラウンドのバトルアプリを来るしかねえみてえだな。出るバトルアプリを選んでくれ。このバトル出たバトル、おや、もっと強くなれる。バトルアプリの地下バトルアプリを捨てたぞ。仲間との絆が深まる。絆レベルアップだ。
珍しい。